れてしまって、中のオイルが漏れてきてしまって、それがその下のところまで伝っていってるような状態でしたので、そのエンジンマウントの交換をしてもらって今取りに行ったので、ちょっと久々に運転しております。結構混んでいるね。今距離が3万6000キロちょっと走ってるんですけど、なんか私のイメージだとなんか3万キロ4万キロくらいならなんかオイル漏れってないんじゃんっていうイメージだったんですけど、なかなかやっぱりあるみたいで、結構多いところらしいです。ちょっとそんなに詳しくは聞いてないんですけど、みたいな感じのとこらしくて、本当は両方変えなきゃいけないんですけど、なんかよくあるところみたいなので、もう片方漏れた時はもう片方の時その時でいいかなっていうちょっとケチりました。甲府昭和今回はちょっとケチって片側だけ変えてもらいましたので、多分もう片方もまた何万キロか走ったらなっちゃうと思います。定期的に変えていくぐらいのものなのか、だからその時の部品の作り精度によっても結構変わるみたいで、いい部品に当たればいいし、悪い部品に当たれば壊れちゃうしっていう感じらしいです。久々に運転すると、ちょっと今までガラチャロ壊れてる時アウトランダーに乗ってたんですけど、ウインカーが逆だからちょっとあれあれってやっぱりなっちゃいますね。あ、そっか左か。アウトランダーに乗った時はあ、そっか右か。そんなもんですね。そんなわけでエンジンマウントを変えてもらいました。あとドアロックガシャって開けるとガシャって、この先工事により左車線規制中です。注意して走行してください。音量が大きくて小さく仕方がわからない。左車線を走行してくださいって言うんですよ。まあいいか。そうガシャってやるとガシャってなるやつが1箇所だけならないところがあって、結構前からなってなくて、いいかと思ってたんですけど、修理の途中で鍵がっていう電話をいただいたので、せっかくなので一緒にそこも直してもらいました。でそこを直してもらってだいたい8万円ちょっとくらいだから、エンジンマウント本当は両方やった方が良かったので、両方やったら多分10万円ちょっとくらいだったのかなと思います。定期的にそれくらいかかるんだなってちょっと思いました。好きで乗ってるんでそれぐらいはかけてあげないとなんですけど、ちょっと修理に行くのが遠いので、近くにあればまだいいんですけど、取りに行くのも修理をお願いするのも結構一苦労なのがネックです。あとはアウトランダー、借りてたアウトランダーが PHEV なんですけど、なんかタンクがガソリンタンクが30リッターちょっとくらい、なんか30リッターくらいらしいんですけど、全然ガソリン減らなくて、1000キロくらい走っても全然ガソリン使わなくて、なんかちょっとグラチェロちゃんとの差に驚いております。グラチェロちゃんがそれでも高速だとリッター10くらい走ってくれるんですけど、街乗りだとやっぱり 5. 点ちょっと、そんなもんだと思ってたんですけど、なんか燃費車に乗ったらちょっとびっくりしました。あ、そんなもんなんだって、そんなに走れるんだと思って、
ガソリンちょっと高くなってるので、そうですね、一回ちょっと離れて見てみると意外とガソリン代ってすごいんだなって改めて思い